大変長らくお待たせしております。長いマリコのようこそ一緒にはまりませんか。ただいまより第25回の放送開始に先立ちまして、スターティングメンバーをお知らせいたします。1番 MC 長い、2番ゲスト柴崎、3番 SP チャモ。なおこの番組のスタッフはディレクター以上の一致により行われます。お待たせしました、長いマリコのようこそ一緒にはまりませんか、放送開始でございます。私から、いや、私から、番組開始時刻は20時1分。長井のホームグラウンド、長井スタジアムへようこそ。2度あるゲストは3度、4度あるラスベガスから緊急来日ノリコです。イエーイ。あ、見える見える。 I'm from Las Vegas. Thank you. イエーイ。じゃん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 。ちょっとのりこさん、のりこさん、はい、ちょっとびっくりしたんだけど、はい、でもこれはさ、最初にね、のりこちゃんが、うん、なんか結構こう呼び込みの時にね、うんうん、私の名字を言わずにのりこですって言いがちだから、今日は柴崎のりこちゃんですって言おうって言ってたから、うん、じゃあもしかしたら視聴者さんの中では、うんうん、私がこう名字なしで活動してるタイプのなんかね方だと思ってる可能性も、純粋にもうそう、ローマ字表記のあののりこみたいな、そう、もうまりこちゃんだけしか、もうこの番組にね、私がゲストで出てもあんまり私のことは気にせず、まりこちゃんだけを真剣にこう片側の画面を隠して見てた人がいたら、全体ない絶対ないって言い切れるよいたらこの人は、あ、そういうね、あ、じゃあもしかしたら来日された方だったのかなって思う可能性があるから、うん、今日はその感じで来ましたそのね、うん、ちょっと風を漂わせつつ、なんかオープニングからね、うん、ちょっと面白いハプニングがあったりねそっか、これ音とかも何もせずね、こう、うん、スッと始まるのね、カウントはスッと。なるほどね。あれでものりこ先生多分もう4回目ぐらいそうなんだよね、4回、多分あの長田に来てくださったゲストさんの中では多分最多になるんじゃないかなっていうぐらいなんだけど、すごいすごかったな、おもろかったな、いや、ありがとうございます。はい、今日はね、柴崎のりこちゃんと一緒にやっていきます。イエーイ、日本から来ました、日本から来ました柴崎のりこちゃんでしたよろしくお願いします。はい、ではここで番組説明いたします、うん、番組の感想はハッシュタグ長スタをつけて投稿してください、うん、前半のみ YouTube からも放送しております。なんと本日、うん、長スタ2周年、2周年でございます。おめでとうございます。ありがとうございます。いいね、記念すべき回に。いやー、本当にあの、うん、皆様のおかげで2周年迎えまして、2周年だから、今日はなんと2周年だからこそ何も2周年っぽいことしません。はい、あ、ありがとうございます。プレゼント、プレゼント、今、客席の方から、プレゼントの何これGTR のあれです。あの以前こちらで紹介したあれっすよね、ラクプラ、ラクプラ、プラモデル、あ、へえ、すごい、 GTR のプラモデルのチラシをいただきましたチラシなんだよな、チラシなんだよね、チラシなんだよね、これね。あれ、え、なんかどっかにまだ、ね、応募フォームとかあんのか、カタログギフトとかなんかついて、今日の件の成績次第でもしかしたら盛り上がってきたね。いやー今日のゲームで勝てば、はい、うん、ゲッチュできる、
いいね、盛り上がってきたわ。ちょっと待って、騒ぎすぎて、ちょっと水飲んでいいですか。ちょっとすごい、何この呼び込み君。うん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 、さすがにね、ちょっとお水騒ぎすぎた、まだ開幕なのに。これは呼び込み君です。呼び込み君。てってーてってってって、ねえ待って、ねえなんかここに引っかかっちゃったんで、ごほんごほんしていいですか。あ、ちょっとね、ちょっとだけ、なるこさんこれ見ててくれる。あ、オッケーオッケー、全然ごめんね、ちょっとお話ししてて、ごめんなさい。お話、見てください、こんな縦になっても全部白いってあります？今時なかなか珍しい。あの小さい頃はこういうののさ、裏紙に絵を描くのがとても好きでね、あのレストランとか行っても親がこういっぱいこういうのを持ってきてくれて、私は静かにこうやって絵を描いて、レストランでねご飯が来るまでお絵描きをして待っているような幼少期を過ごしておりました。やっぱりね、あのレストランで走り回る子供たち、それはすごく羨ましいなと思っていて、私はでもそう、それをね、あの夢で走り回ったことはありました、レストランを。もうそういう幼少期ですよ。まあそういう話です。マリコちゃん戻ってきてよ、私一人で何もできないよ。マリコちゃんなんだよ、マリコちゃんがいるのに来てくれないよ、マリコちゃん。うわ本当に、ちょっとマリコちゃん来てよ。もうやろうよゲーム。ちょっと本当にね、オープニングでね、オープニングだけじゃないんですよ、ちょっと始まる前からさ。あ、そうだったの。笑いすぎてさ。あ、そうか。ちょっとね、いろいろ撮ったりもありましたから、繊維を吸い込んでました、私。ちょっとごめんなさい。待って、ちょっともうゲームの画面にな、ゲームの画面がついてるんだけど、その前にちょっと先にお便り。いや、一瞬、本当に一瞬で行くんで、一瞬、あ、もうこの時間があれなんで、ね、ちょっといつ紹介させてください、うん。ドラフトネーム、つさのまりさんからいただきました、ありがとうございます。永井さん、柴崎さん、こんばんは。こんばんは。少し前になりますが、永井さんの推し球団横浜 DeNA ベイスターズの新スローガンが発表されましたね、うん、横浜挑戦、頂点に立つことをバシッと見据えたスローガン、しびれますね。昨シーズンは横浜反撃を掲げてリーグ下位から2位にまで躍り出るという文字通り反撃を果たしたわけですし、次のスローガンの通りに頂きに立っちゃうのではと思わずにはいられません。今年も一喜一憂する永井さんを眺めながらベイスターズの動向を見守るのを楽しみにしています。さて、そんな、スローガンについてですが、お二人は長スタやスパークズにスローガンをつけるとしたらどんなものにしますか。長スタ&スパークズも2周年3年目に突入という絶好の機会なのでお聞きしてみたいです。そっか、スパークズもだね。そうだ、うん。で、つたの森さんから、うん、自分は長スタは好きも時間も押しまくれ。好きも時間もね、押しまくれ。スパークズ、うん、はまり込め、乗りこなせでエントリーします。あ、めっちゃいい、めっちゃいいじゃん。はまり込め、乗りこなせ、いい名前が入ってる。いいいいいい、でこれちょっと今年これでいこうか、スパークズ。オッケー、うん、これさ、ちょっとあの挨拶で使おうよ。あ、オッケーオッケー、乗りこなせ。あ、いいね、柴崎なせ、これでいこう。じゃあ私、はまる、はまり込め、そうだね、はまり込め、永井まりこです。あ、じゃあこの挨拶でいこう、今年。あ、かって、じゃあ、うん、え、なんだか、乗り込め、乗りこなせだ、乗りこなせ、乗りこなせにしようかな。いい動こうかな。え、ブンブンブンとか言える？ブンブンブン、乗りこなせ。柴崎のりこです。えっと、もぐもぐもぐ、はまりこめ、長いまりこです。え、二人合わせてスパークズです。ピカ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 、やったー。じゃあ今年はこんな感じで行っていきたいと思います。イエーイ。イエーイ。
よしよしよし。じゃあね、お便り、本当めちゃくちゃいいお便りありがとうございます。ありがとうございます。他にもたくさんお便りいただいてるんですけど、うん、あのゲームの進行具合によって紹介したいと思います。なるほど。あのイラストもねいただいてて、うん、イラストも本当にありがとうございます。素敵なイラストをいただいてて、うん、しっかり見ております。ございます。てなわけで私たちはゲームをすると絶対に時間を超える、そう、うん、月も時間も押しまくるので、うん、早速こちらからやっていきたいと思います。ましょう。本日は全編ナイターゲーム実況ということで、まずみんな大好きオーバークックイエーイ、というわけでオーバークックにチャレンジしていきたいと思うんですけれども、うん、のりこちゃん、うん、オーバークックは、うん、なんかこう得意だったりする？得意ではないけど特に、うん、失態を犯した記憶もない。あ、そういう感じか。あのー、あ、でもいけるかな。うん、いけるよね、きっとね。いけるいける、もう余裕よ。で、私たちなんなら今日まだ、うん、あのテストプレイとかしてないから、うん、あの動かし方を、あ、そうだよ、実践でって感じなんだけど、まあ、まずは一番簡単なところからチャレンジして、まあ腕鳴らしと行きましょうか。じゃあちょっとこれみんなに画面が見えるようになるかな。あ、なったなった。やっぱ逆なんだよな本来な。大きい私たちが、これあのなんかワイプ長い側の方がいいんじゃないですか。いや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 、多分あの、うん、あのプレイ、うん、そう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 、うん、そっちの方が絶対いいと思う。これとかもちょっと危ないからね、ちょっとね、やってしまうかな。ここでここでいいかな、ね、見つつ、うん、うんうんうん、オッケー。はい、じゃあいきますよ、うん、1の1、ゴー。さあさあさあ、ハンバーガ ー、 あ、消えちゃった。なんだろうね、あれ作んのかな。あ、そういうことか。そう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 、でお皿をね運んだりなんかいろいろやることがあった気がするんだけど、そんな気がしてきた、うん、見えてるよ。あ、エビが来たら切ってお皿に乗っける、うん、魚が来たら切ってお皿に乗っける、うん、オッケーオッケー、うん、ん、あ、長押しか。おー、長井が青のネズミちゃんで、うん、のりこが赤のネズミちゃん、うん、え、何これ。あ、これね、あの左上にね、どうした、あの魚、話聞くよ。あれ、話聞くよ。あ、のりこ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 、このさ、私が切ったその魚を、あの右側にある矢印、なんかほらなんかレーン動いてるの分かる？はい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 、あそこに置いてってくれる？オッケー。あ、すごいいい、すごいいい、すごいよ、いいよいいよいいよ。あ、のりこうまいね、うまいうまい。次待ってね、ちょっとね、このこれを、ごめん、話聞かないといけないから。え、話、え、だ、ドライブスルー？違う、当店ドライブスルーないんですよ、のりこさん。あ、のりこさん、あ、のりこさんお願いしますね。あと、のりこさん、あの余裕があったらでいいんだけど、その右側にさ、お皿があるんですよ。これ？それそれそれ、それをさっきの机の上に置いてもらえたりします？あ、良さそう。あと、エビです。エビ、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 あ、エビちゃん、おいおい、地面に置きやがったぞ。あ、じゃあこれ運んでもらって大丈夫ですよ。出ました。はい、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 あ、それも大丈夫ですね。はい、じゃあお皿、お皿置いてもらえますか。あ、いいですね、すごいよ、いいよ、のりこ上手、すごい人間になってきた。すごい、素早いネズミちゃん、ネズミちゃんかわいいね。いやいやいや、うしい、のりこ出してもらおうかな。よしよし、上手上手、のりこどこ行くのかな。ちょっと待ってください、のりこちゃんどこ行くのかな。のりこちゃん何してるのかな。ね、のりこちゃん、ね、なんで、なんで地面に置いてんの魚。魚。おじいさんいる、おじいさんいますか。おじいさんにはいいんだよ。おじいさんはね、あのね、いらないって言ってるよ、きっと。それ、それ、あ、ちょ困ります。あ、ちょないから、これ提供しよう。これ店です。行けます行けます。え、これ、うん、皿、あ、皿を、あ、上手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 。イエーイ。イエーイ、それ出しちゃおう、それ出しちゃおう。イエーイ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 、うまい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 。いいよのりこ。すごいいいいいいい感じ、いい感じ。オッケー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 。なんか切れてないの置いてあるな。よしよしよし。あ、のりこ、なんだ、そのお皿なんで浮いてるの？なんで浮いてるの？これ。どういうこと？おしょ、あ、ごめんなさいね、失礼、あ、ごめん、遊ばせ、あ、いや、あ、上手上手、あ、ごめんなさい。魚、あ、このエビちゃん、エビちゃん出してもらっていいですか、エビちゃん。
エビちゃん。オッケー、エビちゃん。うん。あと20秒。あ、そのエビちゃんも。よしよしよし、いいね、いいね、いいね。あ、じゃあちょっとあのドライブスルーで聞いてきてくれる？どうした？うん。何欲しい？うん、何欲しいって？何欲しいって言ってる？なんか、うん、トマトジュースだって。トマトジュース通ってないですね。ないです。残念ながら当店にはないんですよ。ないんですよ。でもどうだ？お、かわいい。うん。全然いいよ。あ、いいじゃん。え、失敗してない。うん、一つ。え、すごい。天才経営者じゃない？私たちちょっと店立てる。経営ねえ、スパークズショップ出す。あ、いいかも。うん、これいい感じだよ。もうじゃあ次行っちゃう？うん。余裕だったな。余裕余裕。びっくりしちゃった。余裕すぎてびっくりしちゃった。余裕だったね。じゃあ次ちょっとのりこちゃんに、うん、切ったりしてもらおうかな。ほんと？うん。ほんと。ほんとに。あ、意外みたいな。ね、うん、うんうん、大丈夫大丈夫。のりこならできるよ。え、待って、今ボタンになんか役割が書いてあった？え？え、見てなかった。あ、まあまあ、いけるよ。のりこちゃん何で切ってたの？私、何で切ってたっけ？まあいいか、ボタン、なんか誰か押せば切れるだろう。切れる切れる。あ、あ、あ、押してた。いいよいいよ。 B だったかな。 なんかどれか押したらね、切れてたよ。うん、 B はダッシュ。あ、ダッシュとかあったね。あ、私ダッシュしてたっけ。なんだったっけな。あ、なんと、え、のりこ包丁、う、頭が、のりこ包丁で何したの。あ、いやいや、え、あ、お米を炊いて、で、海苔を巻いて。海苔か、海苔巻き。海苔子だからいけんじゃない。おお、え、あ、じゃあ海苔子ご飯係してもらおうかな。ここにご飯があるの、ほら、ここここ、はいはい、それを右下のあそこに。あー、なるほど。そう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 、うわ、炊いてもろて。ごめんなさい、ここ厨房なんで、すいません、ちょっと。え、ちょっと、ほんとだー。ちょっとごめんなさい、ちょっとごめんなさい、あの、お客様、何してんの。ごめんなさい、ちょっと、すいません、さよなら。いや、のりこ、米炊けてる。お客様、のりこ、のりこ、のりこ、やばいやばい。あよし。あ、魚です。あ、じゃあのりこ、また米炊いてもらっていいですか。わかりました、うん、あ、米の上に魚です。あ、いいよ、大丈夫大丈夫。お客さんそんな気にしてないから。そうだね、うん、結構みんなおおらかな。そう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 、お客さんが多い。意外と、意外とね。あ、やばい、なんか紫紫紫紫。あたし何してんだこれ。え、な、何してる。もうやることないよ。ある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 。お米、お米お米が炊けたら、あの、うん、私がいるところに、あの、これ、お米を乗せてもろ。あ、やばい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 。あー、ちょっと、もうっさいっす。なになに、え、あ、こういう時間制限。そうそうそう、お米がね、お米焦げちゃうからね。え、これお米、私もお米持ってるかも。お米持ってた。お米。あ、じゃあここにお米置いてもらおうかな。お米離さない。お米の置けた？お米どこ？お米どこ行った？お米どこ？待って、のりこ、お米どこ？お米どこ行っちゃった。のりこ先生。お米なくしちゃいました。あ、やばい、お米、お米、やばいやばい、おわす。よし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 。え、あ、鍋か、鍋かこれ。鍋だわ。のりこ、お米、お米、あ、いいよ。いい、いい、いい感じ。お米係に。うん、なっておけばいいってことね。うん、あ、いいじゃんいいじゃん。あ、こうか、こうじゃん。あ、違う、まだですか。お米がね、あの、なんかピコンってなったら出来上がり。あ、これじゃん、これ。あ、そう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 。これ何か、これ持って投げんだ、あっちか。あ、あれ、あ、米、米炊けてるよ、それ。やばいやばい。あ、なに、なんか持ってる。やだやだ、離したい、これ。やばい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 、あお書き。
かやっぱちょっと燃えた方がいいよね、うん、お店もね。そうそうそう。あのなんかなんかほらきっとちょっと話題になったよこの店。そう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 、何も話題にならないよりはね。そう、お客さんもほらフレンドリーに入ってこれる職場みたいな。大事大事。大事だよね。そうだよ。これはこれはすごいことになりそうだ。難しい。あ、でも、でも、うん、今のところ、うん、あの3点中ほら、じゃほら、そうだね、三つ星取れてるから。素晴らしい、三つ星レストランじゃん。そうよ、ね、じゃここも三つ星目指してこっか。いけます。行こう行こう、私たちならいけるよ。いけるいける。うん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 。次は何を作るの。二重の意味でレアなお店に。うまい、うまいよ。素晴らしい。次はえ、汚…あ、お皿を洗わなきゃいけないんだって。そんな、お皿、マリコお皿洗う？あ、やばい、始まっちゃった。あ、しかもなんかちょっと難しそう。え、あ、そことか、お皿洗いだけじゃないか。うん、お皿どれ？あ、まず、どんな洗わないか。あれ、これ、これか。あの、そこにマリコさん、私米投げとくんで。そんなちょっと入れてもろて。ほんで、これして、そしたら、どうしようかな。のりこ何してもらおうかな。何してもらおうかな。じゃあのりこは、うん、お米係。あ、お米、ほらお米、大変なことやってるよ。ほらお米、お米、お米持てるかな。よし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 。お米炊けたらこうやってお皿になんか適当に乗っけてもらって。あ、なんか竹みたいなの持ってる。何、私竹みたいなの持ってる。それ何、ナス、竹やだ。え、違う、キュウリ。え、何これ。キュウリか。何これ、え、これ米、ごめん、ごめん、ごめん。あ、ちょ、何、オーケーって何？何？何がオーケーなの？グツグツ米どうしたらいいの？グツグツ米？グツグツ米は、グツグツ米まだだった？そう、お皿の上に乗っけるとグツグツ米、合体するから。本当？そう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 。あ、で、分かったぞ。そのキュウリみたいな。え、キュウリどこ行った？キュウリ。え、待って、キュウリどこ行った？お皿はどっかに。え、あ、のりこ、のりこ、お米、のりこ、お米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 、冷静にね。よしよしよし。すぐあれでしょ。大丈夫、大丈夫、大丈夫だよ。のりこ、そしたらさ、お皿がさ、右下でさ、汚れてるんですよ。あれをさ、あ、これか。そうそう、それをそこで、そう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 。いいじゃん、いいじゃん。え、最高、最高。いいよ、いいよ。え、で、ま、洗い切ってもらっていいですか。どうやるの？どうやるの？あ、長押しかな。何かを長押しだと思う。何かな、のりこちゃんわかるかな。のりこちゃんわかる？のりこちゃんは汚れたお皿の前で走り回ってどうする。なんか長、ね、これか、 X かな。給仕中 X 押せる。 X、 うん、おー、ロッテ。あ、それこれ、それこれ、さすがさすが、洗えてるね。いやいや、じゃあこの洗えたお皿もら、あ、のりこちゃん、お米がね、おあ、最高最高。ちょっとこれ出したい、出したい。よし、お皿に、また汚いお皿。よし、おい、おい、よし。で、米炊けてる、米炊けてる、米出せない。米、あ、ありがとうありがとう。いいよ、すごいすごい。お、お米だ。あれ、待って待って、どこ行った？あれ、あ、お皿どこ行った？あ、お皿これか。お皿がお米になった。お皿がお米になったね。お米になっちゃったね、本当にね。よいしょ。やばいやばいやばい、ちょっと待て待て待て、客待て、すぐ出すから。そしたら、何、これお米じゃん。これもお米、ありがとう。米すごい、そこら辺置いておいてもらえたら。あ、じゃあそのお皿ここに置いてもらおうかな。お米落としてるんだ。お、落とし、落としちゃった。こうして、入れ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 、お米。なんかもうお米じゃなさそうに見える。あーっと、したらあいつ諦めて、こうして、すごいね。のりこ、のりこ何してるの。のりこ何してたの。お顔すせてる。笑いすぎてディレクターがむせてる。あ、でもほら見て、私たち2つは行くよ。いや、2つ星も十分ですよね。え、全然全然いいよ、これは。いいレストランを経営してる。あと1回ぐらい行けるな。うん、じゃあもう一個上いっちゃう。行っちゃおっか。行っちゃう。あ、行っちゃう、すごい、行けちゃう、行けちゃう。のりこさん、前向き、行けますよ。楽しみだな。楽しいな。次は何を作るんだろうね。何作るんだろうね。何作るんだろう、のりこちゃん。何作るんだろう。多分ね、お米しか炊いてない気がする。そんなことないよ。あの、お皿も洗ってくれてたし。お皿洗った。これ多分炊いて、多分、どうなんだ。あ、
動く。あ、え、あ、移動するんだ。左、違う違う、私たちが回転寿司になるパターン。 B でダッシュだって。シェフをダッシュさせる。うん、 OK。 シェフをダッシュさせるよ。シェフ、よーい、スタート。よし、シェフ、シェフ、走れシェフ。待って、どこだ、ここか。これ何してんの。やばいやばいやばい。私のスピードについてこれるかな。何したらいいの。したらじゃあ、あ、じゃあのりこさ、うん、右側にいてくれる。あ、そうで、私米投げるから。あ、やばい、投げれねえじゃん。米投げ、あ、できた、ごめん、やっちゃった。お、すごごめんごめん、すごこの米投げとくから、のりこ米の世話見てもらっていい。オーケー、ね、ありがとう。米、すごいすごい、米いけ、すごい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 、乗りたい。米炊けたら、うん、あ、炊けたね、それ、それ炊けたね。よし、じゃあここに乗せて、どうしようかな、どうしたら効率がいいんだろう。あ、海苔もじゃあ巻いてもらって、私海苔そっち投げるか、投げれねえ。これ海苔なんだね。あ、お米が死んじゃう。お米が死んじゃう。あ、ごめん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 、おーい、よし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 。どうしようかな、どうしてこうかな。こうして、こうして、これを、あれ、あれ、こうして。のりこちゃん、米係、米担当、もう米だけに集中する。うん、で、米を、米ある場所わかる？米はわからない。わかんない、ね、左上のね、これこれね、米マーク。そうそうそう、そのお米、お米、もう米が一番大事だから、のりこ。確かに。頼むぜ、米担当、米大臣になってもらうね。で、コシヒカリを使用しております。あ、待って、なんか大変。あ、ごめんなさい。いいんですよ、あ、のりじゃんこれ。あ、のり大事。のりも余裕があったら、うん、お皿にのっけといてもらえるとすごい助かる。あ、そうなんだ、うん、めっちゃ助かる。あ、お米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 大臣、お米大臣頼むよ。よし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 。これ、これなんだ、のりか。なんか、あ、いいねいいね。いいよ、いいよ、のりこすっごいいい調子、いい調子、ね、いいよね、いいよいいよ。あ、のりこ米炊けたよ、右下のみー、うん、みーみーね、あ、そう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 、ありがとうありがとうありがとう。よいしょ、うちょっと休憩取ります。休憩大事、休憩大事。休憩大事だよね。すいません、休憩いただきます。休憩大事、休憩大事。あ、休憩さんさ、あの左、桜が咲いてる。休憩さん、休憩さんの左側のさ、お皿洗ってもらってもいいかな。休憩中なのに。あ、ごめんごめん、ほんとごめん、ちゃんと企業だな。ちゃんとその分出すからさ、後で。わかりましたよ。ごめん、ほんとにごめんね。ありました。すっごい助かるよ、ありがとうありがとう。洗ってきます。いや、助かるな。いや、のりこちゃん、やっぱ仕事が早くて助かるわ。褒められて嫌な気はしないですね。あ、のりこちゃん、またお皿出たよ。お皿、洗っといてもらっていい？ここ置いとくからね。うん、お願いしますね。よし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 。うん、ね、綺麗にしてもろて、で、待ってね。米、これもできてるのか。で、綺麗にできたお皿をさ、右下の方に持ってきてもらえたりしたら嬉しい、すっごい。右下が。うん、うん、右下もさ、なんか、どっちが、こっち？あ、そこらへん、そこらへん、すーごい、いいよ、いいよ、いいね、いいよ、いいよ、いいよ。あ、ごめんなさい、失礼しまーす。お米、お米。いいよいいよいいよ、私たちなんかいい感じだよ。あ、米よし。お、でもほら、なんかさ、いいかも。ほら、おー、いいじゃん、いいいいいい。二つ星は硬いよ、私たち。すごいよ、のりこ。休憩してたのに二つ星はすごいよ。ちょっとね、才能が目覚めちゃったかもしれない。いや、目覚めてた、目覚めてたね、これは。そう、私たちの、ね、うん、オーバークック、まあ、こんなもんでしたが、ちょっと時間が来てしまいました。楽しかったな。いや、のりこゲームでも包丁も持たなかったね、確かにね。確かに確かに。でもしっかり休憩も取ってくれたし、そうあとお米大事になってもらったからね。大事だよ、お米も。そうそう、お米がやっぱ一番難しいから。すごい。え、のりこ、リアルでは、お料理するんですか？いや、しない、しない。だって、
ちょっと考えてた。パックご飯をこうチンすることを料理だと言ってくれるなら最近ちょっとした料理だよ。料理だよね。だ電子レンジだってさ、ね、難しいよ ね, ね。ボタンがいっぱいあるしさ。そう、うん、ね、みんな料理だよね。あ、確かポップコーンは前作れるって言ってたね。作れる。鍋で鍋を揺すって作ってる。ポップコーンはいけて、まあ、お米はチンタイプなんだね。そうね。もうだって、うん、お米ってお米ってだってさ、うん、うん、なんかいっぱい線があるじゃん。いっぱい線があってどれにしよっかなみたいな、そのどこまで水入れよっかなみたいになるじゃん。あ、すいません、あのちょっと多分永井の方が料理スキル上かもしれないです永井、あのお米は一応あのいける。あ、ほんと？うん、お米は炊ける。うん、でもポップコーンは作ったことないかな。じゃあ私の方がポップコーンっていう意味ではすいません、ちょっとそうだね、先輩、はい、先輩、はい、ありがとうございます。でも私たち一緒にいればじゃあほらちょうどいいんじゃない。あの確かにね、お米とポップコーンができる他も食べてー、他も食べてよ。いやー、そんなこんなな、オーバークックでしたが、うん、はい、前半終了のお時間となりました。あ、早いですね。早いね、本当に ね。はい、この番組ではメールを募集しております、うん、募集テーマを懸命に明記の上、長いアットマークワクテカドットライブまでお送りください、うん、番組公式ツイッターのハッシュタグは長スターです。この後は間もなく浜っ子限定のナイター放送です。ってなわけで、じゃあ一緒にこれいっちゃいましょうか、はい、これ、あ、そうなんだ、これ一緒に言おうか、これ、はい、これ一緒に言おうか、せーの。